で、死んだ。重さと速さ。重さと速さ。お前は宗司君やない。やり立つな、おい！このくせに俺は天才なんだぜ。俺の攻撃、そんな耳をさせるのか。誰の工事か理全員解して家には落ちこぼれがいる。どんなしょぼくれた人なんだ。